あなたの愛犬が実はあなたがいない間にこんな怪激なことをしているのを知っていますか？あなたがいない間、愛犬がそっとあなたの服の上で寝ていること、ありませんか？あれはあなたの匂いに包まれることで安心している怪激な愛情表現なんです。一緒に寝たがるのもあなたを命を預けられるリーダーだと認めている最高の信頼のサイン。こうした行動の一つ一つが愛犬からの大好きのメッセージなんです。でも実は愛犬があなたを舐める行動には愛情表現以外にも5つの意外な心理が隠されているんです。その怪激な気持ちのすべてはコメント欄のフル動画で丁寧に解説しています。